おっす。お前ら元気にしてたか。いやー久しぶりだな。もう最近はなんかつまらねえビデオばっかりで、俺のビデオがなくてみんな寂しがってるんじゃないかい。さあ今日はお前らにいつも通りジャパニーズスラングを教えてやるから覚悟しとけよ。普通体を勉強した学生たち、普通体の後には質問のかをつけられないって勉強したと思う。だがこのかは実はつけられる。今日はこのかの使い方をお前らに教えてやる。辞書形の後にかをつけるとないの意味になる。例えば食べるにかをつけて食べるか。この意味はこれは食べられない、食べないという意味になる。例えば お腹すいたなあ、そうそう、この生姜食べるか。え、工事がどこにいる？なもん知るか。こういう例みたいに自分の強い気持ちでないを言いたいときには辞書形にかをつけるとみんな伝えることができるぜ。よくわかったか？それじゃあまたな。バイバイ。